バナガチャンネルスタートいたします。今回はね、あの今この時期だけにね、契約あのね、あのちょっと揉めてる球団があるか、ああ言ってたね、なんかね、なんかね、中日球団がちょっと揉めてるんだけど、まあでもその中でね、揉めてる話をしてもこっちはね、当事者じゃないんでわからないので何とも言えないので、それはもう話はもうしません。ただね、中日の中でね、高橋周平っていう選手がいるね、俺と同じポジションのサード守ってる選手いるんだけどね、で彼がね、今年9年目でね、初の3割いったんだ。いくつだ？26歳、26歳、ね、年俸がね、今ね、8000万、8000万、2000万アップの8000万。俺の時はね、俺24ぐらいからもう3割打ってきた、23ぐらいから3割打ってきてね、3割をもう2、3回打ってるんだけど、それでもね、8000万なんて金額いかなかった。羨ましい、初の3割台を打って、でまあ成績を見てもね、まあ、3割は打ったんだろうけど、ホームランの数もまあ10何倍、少なかったな、偉いね。それでも8000枚いくったらね、いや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 、今の時代羨ましいなと思った。それは球団の違いじゃなくて、球団の違いはある、ね、もちろんある、ね、もちろんある、ね、球団の違いはもちろんある、ね、でね、本人はね、もう少しやれると思ったんだって、もらえると思ったんだって、年俸がね。でもね、まあ、優勝もしてないしね、こういう今年なんかコロナの中だったから、なんていうのかな、こう、まあもう致し方ないかということでね、一発サインしたらしい。でその話の後にね、優勝したらあげてあげるって言われたの。はいはいはい、あ、じゃあ優勝したらあげてもらえるんだから、で終わってるんだけど、優勝しても成績悪かったら上がらないよこの世界は確かに、ね、優勝したからっていう言葉につられていったら痛い目に遭う。俺もね、昔ね、優勝したらって言われたことあったんだよ。でね、優勝したんだよ、で優勝をね した時にね、こう言われたんだ。優勝するとかしないとかは関係ないって言われたんだよ。優勝はしたけどね、チームね。で優勝をしても成績悪かったらもちろんダウンだって言われた。それは確かに、ね、言われたの。それは分かるよ、ね、で優勝したから上げたわけじゃないと今回はって言われたの。それで俺サインしたことあるのね。で翌年ね、 B クラスになったんだよ。そしたらね、その理論でいけばさ、 B クラスになったって俺は下がるわけがないと思ってるわけじゃん、成績いいんだから。俺の成績はいいんだよ、成績はいいの。そしたらね、あんまり上がらなかったのね、上がらなかったの。そしたらね、理由を聞いたんだよ俺、どうしてかったらね、4位になったからって言うんだよ、うん、そこはね、球団はね、いや、やっぱり B クラスだからって。 B クラスはね、いや、言われるんだよ、優勝しても上がらなかったらさ、B クラスになったって自分の個人の成績が3割以上いってたらさ、下がらないって普通考えるの普通と思わない？いや、私の中では、その優勝はしなくても B クラスで下がったらもう全体的に下がるんだろうなと、一般的な考えね。あ、そうなのよ、思った今、自分成績上がっても、例えば優勝した時にもはるかに成績良かったも、それでも下がるの？なんか思った。でもそれでかつこれがもうその代わり A だったら、A で成績も上がったらポンっていくんだろうなって思って。あ、そう。だからそれ言われた時に、ああ納得って感じ。あ、そう、あのね、選手はね、意外と納得しない、しないだろうね、しない、なんかそんな言われたら、まあね、全体落ちちゃったからねみたいな、まあ全体落ちたって結局ほら、そうだね、でも俺はね、やっぱ現役の時はね、そうは思わなかった。だからその時に成績が残したのが、自分がなんかタイミング悪かったんだなとか思った。ああ、なるほどね。だからね、優勝したらあげてやるって言葉ね、意外とね、選手って騙されて、じゃあ分かりましたってハンコつく人いるけど、 それはね、抜きにした方がいいと思う。だから優勝したらっていうのも分かるけど、優勝して自分の成績も上がればもちろんもっと上がるんだろうなって、でも優勝しても成績ある方はそれは上がらんだろうなっていう。いや、優勝せずに、ね、B クラスになって成績されれば、それはもう下がるの分かってるんだけど、やっぱ、ほら、俺らの時はさ、まあ、もちろん優勝ってのはあるんだろうけどさ、やっぱり個人の成績を残してなんぼだからさ、まあ、やっぱ前年度の自分の成績とか出場数とかさ、安打数とか打率とか打点とかさ、出塁とかさ、そういうのにやっぱ結構こだわるのよ。でもチームもだから、ある時に面白かったのがね、ピッチャーの人なんだけどね、20勝を超えてね、ダウンした時あるんだよ。あ、はいはいはい、チームが悪かったからっつって、わかる気がする。でも20勝あげるってすごいことなんだよ。だけどそれはね、やっぱりね、なんていうのかな、プロとしてね、個人としてはね、技術量高く買ってほしいかなって気はする。
なんか裏でこっそりボーナスくださいって感じ。まあ分かんないけどね。俺はそうじゃなかった、うん、俺はなかったな。ただそういうのはなくて、あのね、あのやっぱりこう年俸っていうのはお金に関わることでね、うん、あのよくね、昔はね、あのお金にね、選手がね、あの文句をつけるなっていう意味合いがあってね、うんうん、あの大体ね、一発交渉っていうのがほとんどの通例だったんだよ、うんうん、やっぱそこでね、主力がね、あの2回も3回も球団事務所に行ってね、年俸のこう交渉のやり取りをやるとね、あのね、その選手がこうお金に執着しすぎてるっていう悪いイメージを作らないために球団が配慮をして電話交渉しながら何回か何回かこう下交渉していって、最後のテーブル着く時にはもうハンコを吹くっていうような状況だったね。で今回はね、なんかね、それ逆らしい。あ、そうなんだ。過去でさ、こんだけごネタなんていう選手誰？いや、いっぱいいるよ。いっぱいいる。だからね、なんかイメージ私昔そうなんだけど、いっぱいいる、いっぱいいる、いっぱいいる。あのね、本当ね、あの、うん、交渉ごとなのに、うん、喧嘩腰で言ってる子もいてね、あの、まあパフォーマンスか知らないけどね、あのもう本当昔ほらセカンドバックを持つのが野球選手じゃない。でね、あの交渉の席から出てきたらね、もうセカンドバックをね、ソファに叩きつけてね、やってやれないよっていうやつもね、いたりとかね、した。でもね、それ見てると俺ね、あ、俺このチームにいなくてよかったなと思ったこともあるし、うん、なんか昔はさ、そういうさ、ちょっとしたさ、うん、ね、報道があったからさ、うんうん、そのイメージ強いんだよね。今はね、やっぱある程度金額がね、昔よりも上がってるからね、相対的にね。だからね、やっぱりほら、あの年俸調停っていうのもあるんだよ、うん、で年俸調停もね、過去ね、やっぱ何人かやってる人いる。あ、そうなんだ。いるいるいる、うん、あの年俸をね、自分の、俺もね、年俸調停とまではいかなかったけど、俺もやっぱり不満は持ってたよ。あのね、やっぱ球団によって差が全然違うからさ、はいはいはい、え、この球団でこの人試合あんまり出てないから俺が年俸上っていう人いたからさ、まあ、それはね、本当球団との、それが最初に言った球団の違いだったね。そうそうそう、球団の違い、それはあるね、うんうん、だからもう この時期はね、やっぱ下がる人はね、本当にもう、あのもう本当切り替えて来年頑張っていかなきゃいけないし ね。で、もうあの、まあ高橋周平はね、まあもう一発サインしたんだからね、気持ち新たに変えてね、行くのはいいけど、まああの優勝したらあげてあげるっていうね、あのね、言葉にはね、なるべくね、こう心がね、動かないようにしておかないと、うん、あの優勝したからね、あげてやるっていうのはね、もう成績がそこそこでもあげてあげるっていう風に取られるからね。なんかさ、あれじゃないけどさ、子供にさ、勝ったらさ、だから100点取ったら何してあげるってこと一緒のような感じがしてきて、なんか聞こえてきちゃった。あのね、意外とね、まあこれあの、うん、いいのか悪いかは分かんないけどね、うん、どんぶり感情的なところあるんだよ、うん、口約束みたいな、はいはい、うん、でやっぱり野球選手もね、ちゃんとね、え、そうですか、優勝したらあげてくれますか、じゃあ一筆書いてくださいとかね、言う人はね、あんまりいない。うん、でね、やっぱ選手もね、シーズン中っていうのはね、あのじゃあここで打ったらね、いくらお金が入ってくるとかね、ここでバント決めたらいくら入ってくるとかね、そういう感覚でやっぱり野球やらないからさ、やっぱ1年間通して一生懸命こう自分がこうやってきたものに関してこう一生懸命やった結果で評価されるっていうのが分かってるから、あのお金はね、この年俸の時についてやっぱりこうほら、一般の人からするとさ、だって1年間にこの時期に2000万上がるんだよ、ね、2000万、うん、ってことはまあ悪くてもね、120万ぐらいは楽に上がるんだからさ、ね、月の給料がね、うん、ね、それを考えるとね、やっぱり野球選手っていうのはあのみんなに夢を与える世界だから、あのやっぱりこうごねたりね、するのはあんまり良くないと思う。全然ちょっと、まあ、そのお金の話からさ、ちょっとだけ一つ話していい、うん、我が家の話、うんうんうん、長男がさ、時給総大会であったんだよ、この間、うん、でうちの父とね、おじいちゃんとね、うん、1位になったらおじいちゃんが何でも買ってやるって言ったらしくって、うん、あ、そう、そんな約束してたんや。それで、さっき連れてったらさ、どうだったって言って、4位だったら、あーもう残念、もう何もなし。ちゃんとね、その辺の厳しさをね。ただね、俺はね、なんていうのかな、そう、あのね、スポーツをね、こうなんか対価でするっていうのは、うん、あのテストでもそうなのよ、うん、100点取ったから何かを買ってあげるっていうのは俺はあんまりしないのね、うん、あのしないから、ね、うん、俺がもともとその考え方しないからさ、やっぱりほら、1位になれなくてさ、もしそれが悔しくてさ泣いた時にさ、本当に1位になれなくて悔しくて泣いたのか、その買ってもらえるものが買ってもらえないから泣いたのかがわからないの。ただね、その時の長男の反応、
闘争心がないからなんか、まあ、特にごねることもなく、あれもなく、そう、長男はやっぱ闘争心ないよね、ないね、闘争心がただね、でもね、来年は僕頑張るんだみたいなこと言ってたけど、あのね、来年頑張るなって言葉信用したらいかんよ、あのね、ダイエットしてるんで、ね、来年からやるとかね、明日からやるなんて人はできないから、まあ、確かに去年よりは成績上がったから、うん、来年はもっと上がれるっていう自信を持ってるらしいんだけど、まあ、その前に本人ね、まあ、スポーツに対する意欲をもうちょっと高めないといけない、ね、まあ、これからあのね、あのやっぱね、弟くんがさ、うん、あのなんだかんだって言ってこう頭角を現してきたからさ、弟はやっぱり目の前にお兄ちゃんっていう目標があるから、そうだからね、そこなのよ。でもね、やっぱほら長男がさ言うじゃん、弟くんに、え、弟くんはすごいよねって言うから、さっきから認めてるから、いやいや、認める前にもっと上に上がってくれよと親としては思うんだけどね、そこに、うん、はい、まあ、まあ、あの本当にこうね、あのハングリーさとかね、そういうこう、あの夢を与える世界がプロ野球の世界なので、あのね、あの決してね、子供たちがね、今野球離れしてるわけじゃなくて、やっぱり野球やってる子はいっぱいいる、いる、だからね、そういう意味合いも含めてね、今の現役の選手はね、もうもっとね、もうね、しっかり上がってもらえるようにね、また来年もね、頑張っていただきたいなと思います、はい、今回は契約更改の事情ということを少し皆さんにお話しいたしました、はい、桜島はですね、綺麗、はい、に言えます、はい、ということで、今回はこの辺で終わります。チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします、うん、ではこの辺で、ね。